どうもナオチンです。本日もマインクラフトやっていきます。チャンネル登録高評価をよろしくお願いします。それでは行きましょう。さあ今日は最強の TNT モッド入れてみました。このモッドたくさんの TNT があってもうとにかく多いのよ。その TNT がこちらです。すごいでしょう、この数よ。もうこれは使い切れないぐらいあるね。まあとにかくどんな能力なのか使ってみましょう。それではまずはこれからいってみましょう。ラージ TNT、 でかい TNT っていうことね。さあどうなる、ちょっと待って、離れた方がいいよね。おお、結構な破壊力、これすごいね。ラージでこれ多分一番弱いやつだと思うんだけど、じゃあこれいってみようか。マッシブ TNT、 これとんでもないじゃない。あ、おお何これ、穴が開いた。え、これこの破壊力半端じゃなくない？マジか。なんか地球に若干穴が開いたような感じになるね。え、これ、威力も多分半端ないから、エンドラとか半分ぐらい HP 削れるんじゃない？これすごいな。で、次が、え、ブラックホール TNT？ え、やばくない？ブラックホール？とりあえず起爆しよう。なんだこいつ、なに、あのブラックホールね、めちゃくちゃ危険だわ。完全にクラッシュした、全く動かなくなったもんね。あれはねちょっと使わない方がいいかもしれません。ということで、こっち行ってみるか。スーパー TNT。スーパーだから、まあ、かなりの破壊力があるんじゃないっすか？逃げろ。どんな感じになる？あれ？どうした？おお、音が鳴ったけども、処理できてないのか？おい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 、なんか変になったぞ。何これ、完全に地形がえぐれた。何これ、これ完全にやばいやつでしょ。マジか、ここら一体吹っ飛んだぞ。ということはこのドゥーム TNT も絶対やばいな。こっち行ってみようか。バイオームブラスター。これをちょっと、行ってみましょうか。これはなんだ？行ってみよう。なんだ？何が鳴る？あれ？消えた。え？爆発したけど。え、なんか鳴ったか？あ、いや、また映像が遅れてくるのか。うわ、何これ？ちょっと待って。え？周りがもう火の海になった。あ、これ、とんでもない威力だ。何これ、すごいね。ちょっと待って、これでさ行ってみようか。うん、このスーパーとこのバイオーム、これを使ってで、ちょっとエンドラと戦ってみましょう。じゃあまずはスーパーでダメージ与えられるか、どうだ。あ、逃げた。これ無理か、当てるの難しいなこれ。あ、いや倒した倒したよ、倒せた。わ、倒したね。まさか一発でいけるとは。で、なんかこれなんだこれ、なんか地形が変になってる。そこが抜けた。え、スーパーってこんな威力あったっけ。
なんかね、えらいことになっちゃってるね。もうなんだろうな、これエンドラがこうブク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 ずっとなってる。一向に落ちてこない。あ、これはもうダメだね。完全にフリーズしてる感じかな。あ、おお、終わった終わった終わった。そうか、周りがね、なんか崩れたからどうもできなかったんだな、これ。ここ以外なくなっちゃった。はい、ということで今日は最強の TNT モッドやってみました。取り扱いにめちゃくちゃ注意が必要だね。もう一発で世界が壊れてしまうので、これは取り扱い注意。でもまだね、他にも色々と TNT あるみたいなので、それもやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。